には野望があり、世界一の剣豪になることだ。俺はもう二度と負けねえから。あいつに勝って大剣豪になる日まで絶対にもう俺は負けねえ。もっかるか海賊王。お前さ、オールブルーって知ってるか。付き合おうじゃねえか、海賊王への道。馬鹿げた夢はお互い様だ。俺は俺の目的のためだ。お前の船のコック、俺が引き受ける。ただし身代わりのこの俺の命一つで勘弁してもらいて。世界一の剣豪になる男の首と思えば取って不足はねえはずだ。船長一人守れねえでてめえの野心もねえだろ。待て待て、クソ野郎。ほらでけえの、俺の命しょっとけ。今はまだ海軍は俺を軽く見てるが、後々この一味で最も厄介な存在になるのはこの黒足のサンジだ。ルフィは海賊王になる男だ。海賊王になる姿。なるほど、お前はどっちがいい。どっちが海賊王の役に立つ。お前がいねえと俺は海賊王になれねえ。俺は俺だ。俺は海の一流国、そして海賊、麦わらの一味、黒足のサンジだ。バレスト船長と親友との約束があんだ。ルフィ、俺はもう二度と負けねえか。世界一の剣豪になることだ。いいね、世界一の剣豪。海賊王の仲間なら名乗ってみろ。ロロナはゾロ。